急な排水詰まりを予防するためには、普段からメンテナンスに注意してください。こちらの画像をご覧ください。キッチンが完全に詰まっていますが、普段は水が流れていたのに急に詰まってしまったというご相談をいただきました。実はこういうケース結構あります。原因としましては、内部の油が急に剥がれた、異物が入っており、大きめの残飯などが流れた結果、水が通るスペースが少なくなった。こういった要因が考えられます。今回のケースで言いますと、蛇腹ホース内にスプーンが詰まってしまっていて、そこに油などが詰まって排水が悪化しておりました。普段詰まっていないように見えても、ボコボコっと音がするようなケースは、中で詰まりが発生しかけている可能性が高いので、メンテナンスや洗浄を考えてみてください。またね。